やる気、元気、たまき、霊感タロットのたまきのズバッと時事ネタトークです。こんにちは。はい、今日のお題は、じゃん。渡辺直美さんをオリンピックっていう、そうしようとした事件。あれは、誰が悪かったのか、みたいなことを占おうと思います。はい、基本的に1日1本か2本動画アップしています。ぜひチャンネル登録と通知音お願いします。ツイッターでは、個人鑑定の受付状況とか日々のことをつぶやいています。このニュース、今更かよってね、もう結構日にちが経っちゃったので、今更っていう方も多いかもしれませんが、なんか時間が経てば経つほど私がすごい気になっちゃって、なんか誰が悪いのか全然わかんないんですよ、自分の中で。皆さん、わかります?まあ別に誰が悪いとか仕立てあげなくても別にいいんだけど、ちょっと占いで、聞いてみようと思って、どういうニュースかと言いますと、これは週刊文春の3月17日、うん、やっぱ9日も経ったんだね、うん、渡辺直美を豚イコールオリンピックに東京五輪開会式責任者が差別的演出プランっていうタイトルで、東京オリンピックの開会式の責任者が出演予定者の渡辺直美を豚として演じさせるプランを提案し、関係者から批判を受けて撤回に追い込まれていたことが週刊文春の取材で分かった。一連のやり取りを示す LINE を入手した。で、このプランを提案したのは開会式の演出を指揮する総合統括を務める佐々木博氏、66歳。これね。はい。電通出身の CM クリエイターで、これまで缶コーヒーボスの宇宙人ジョーンズシリーズやソフトバンクの白時シリーズなどで数多くのヒット作を生み出してきた。はい。で、もともと東京五輪パラリンピックの閉会式の演出は、野村萬斎氏を総合統括とし、8人の演出企画チームが担う予定だったところが、大会運営の見直しに伴って演出チームを解散して、佐々木氏を新たな総合統括に起用することを発表している。で、ここでね、振り付けの、あの方、女性の方、あの方が、こう、無理やり、なんか、何も言われず辞めさせられたりして、それも週刊文春のなんか、記事になってたりして、結構、ぐだぐだ中が、内部がぐじゃぐじゃしてるなっていう印象を受けるんだけど、まあ、ちょっとそれは、この話と関連するかしないか、ちょっとわかんないんだけど、そして、その LINE によるとね、豚イコール渡辺直美への返信部分、どう可愛く見せるか、オリンピック、歴史を振り返るというより、過去大会ハイライトシーンをどうワクワクするように見せるかっていう、ここにございます。こういうことですね。見えますでしょうか?見えますでしょうか?うん。で、チンプレイ、コープレイ的なアーカイブ。花で技特集、号泣シーン、セレモニー忘れられない感動シーンなど、みたいなこの LINE のね、これが流出しております。で、ブヒーブヒー、宇宙人家族が振り返ると宇宙人家族が飼っている豚、オリンピックが檻の中で興奮している、空から降り立つオリンピック渡辺直美さん。ちなみにアベマリオもこの人が考えたんだよね。そうでしたよね。で、この提案に女性のメンバーが、容姿のことをそのように例えるのが気分良くないです。女性目線かもしれませんが理解できませんと投稿。で、他のメンバーからもめまいがするほどやばいと反対の声が上がり、提案は撤回された。で、佐々木さんは、僕はすぐにダジャレを言うので口が滑ったように言ったこと。可愛いピンクの衣装で舌を出してオリンピックと。これで彼女がチャーミングに見えると思ったんですが、その場で男性スタッフに偉く叱られた。反省しています。っていうやつなんですけれども、これね、賛否両論とかいろいろな意見があって、マラソンの増田さんは、この人が悪いって言ってんですよね。告発した人が悪い。なんか日本の、なんだろう、内部告発する、告げ口文化って言ったのか。なんか、うん、増田明美さんでいいんだっけ?告げ口文化って言って、で、それも、ツイッターとかでも賛成する人、反対する人がいるし、うん、佐々木さんが、ね、ああやって、まだ公開されてないみんなの LINE のグループの中で話し合う、案を出し合う中で言ったやつで、そこでもそんな気を使わなきゃいけないのかっていうか、
うん。それはどうなのっていう。なんかデザインとかアイデアとかをガンガン出して形にするね、仕事とかプロジェクトって、一番最初に、付箋とかに書いたりしても、いろんなワードとか、何でもありで、もうどんどん貼っていってみたいな、そういう、なんだっけ、なんかあるじゃない。もう何でもかんでもいいから、ね、ネガティブでもポジティブでも、自分でまとまってなくてもいいから、思い浮かんだワードをどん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 書いていくみたいな、そのスピード感とか量とか求められて、わーってそれを集めて、それをこう分類して、で、みたいな作業があるじゃないですか。ね、デザインするとか何かを形にしていく作業の最初って。その中、その最初の部分でしょうね、多分この人が言ったのって。だから、この、その最初のね、いろんな案を出し合って、それはボツだね、まあこれは採用しようみたいな、その前の時点で、なんか、言論の自由みたいなのを奪うのは、ダメなんじゃないっていう意見もあるし、いや、もうその時点でも、こういうね、もう世界的に見て人の容姿を、うん、バカにすると、バカにするっていうかなんか使うとか、なんかね、人を動物に例えるのはちょっと良くないっていう、もうこの人は悪いっていう人もいるし、悪くないっていう人もいるし、もうすごいなんか分かれてて、で、渡辺直美さんのコメントに対してすら、よ、うん、いいコメントだったっていう人もいれば、あのコメントを言ってしまうと、ね、今後、自分の肉体的な特徴を話題にしてるお笑い芸人の人たちが何もできなくなっちゃうねっていう、そういう風潮にしちゃったんじゃないっていう意見もあって、ね、例えば、堀さん中の方々とか、ね、ちょっとこう、ふっくらして可愛らしいのをこう、特徴にしてるとか、他にもいるじゃないですか。ふっくら系、ふっくら系とか、まあ逆にガリガリをね、痩せてるのを売りにしてる人もいるし、髪が薄いのを売りにしてる人もいるし、お笑いだとね、結構いると思うんですよ。な、自虐的というか自分の身体的特徴を笑いに変えるみたいなのはかなりの割合でいると思うんですね。で、それがなんか今回のことでなんか全面的に、世の中的にダメなんじゃないかみたいな風潮になっちゃったんじゃないみたいな。そんな意見もあるし、お笑い全体への影響みたいなね。ね、私の愛するロバート秋山氏も、肉体を売りにしているしね。そう、どうなんだろうと思って、なんか、全部、この人たち3人に対して、全部に対して世の中が悪い悪くないみたいな、こうさ、分かれちゃってて、分かんないんだ、もう、玉木。分かんなくなっちゃって。皆さんなんかわかります?考えあります?皆さん。で、自分の中で、玉木の中でも、まあ、ちょっとあるんだけど、方向性としてあるけど、それすらなんかこうして動画に言うと、なんか怖いなっていう、思ってしまって、なんか言葉ありみたいなね、感じで、まあ、別にこの動画に限らずなんですけれども、言葉には慎重にならなきゃいけないなってそういう思うんだけれど、ますます慎重にならなきゃいけなくなっちゃったぜ、おい、みたいな感じはあるんだ。そういうことでちょっと占ってみよう。佐々木宏氏、あ、待って。私さ、佐々木さんのカバラス秘術当てたかったんだ。本質。ペルソナ。なんだろうなぁと思って。3が入ってそうだなぁと思って。この、なんだろう、こう、思ったことを、こうさらっとね、冗談をこう言っちゃうみたいな、こうストレートな感じ。3がね、どっかに入ってると思うんだなぁ。昨日占ったサッシーが3と8だったじゃない。あのイメージ。うん。3と8の組み合わせかなとか思ったり、あとは22かもしれない。この辺でどうかなと思ってちょっと当ててみていいですか?あったよ、誕生日見つけたよ。1954年10月18。あー、9だったか。19、20、20、あー、全然違ったわ。不思議だった。10、29。あ、もう大外れだった。11の9だった。不思議だった。2つとも不思議だった。なるほど、そうきたか。うん。なるほど、なるほど。
11も9もあの精神世界みたいな感じなんだね。なんか形にするみたいな数字は入ってないんだ。こう両方こうふわふわっとした優しい繊細な感じなんだね。なるほど。はい。すいません。あった、外れました、全然。では、佐々木博士さん、ね、なんか、辞めさせられましたけれど、なんだろうね、内部で何がそんなごたごたしてるんだろうなぁと思ってね。そもそもあのソフトバンクの CM も、なんかいろいろ良くないって、なんか言ってる人もツイッターで見かけたりしてね。うん、あ、そうなんだって、なんか、そんなこと考えもしなかっただみたいに思ってたけど、見る人によってはそういうのも気になるし、うん、難しいね。ああ、佐々木さん、確かに全体的にわがまますぎた、ワンマンすぎたのは出てる。はい、ズバッと出ました。まあ悪いか悪くなかったかっていうと、悪かったかな。もう傲慢さみたいなね、トップとしての傲慢さ、わがままさ、ワンマンさ、うん、みたいなのが全面的に出てったと思います。だから、それがこう、尺に触ったんだろうね。こう、別の人が、同じネタを言ってたら、怒られなかったかもしれない。彼が言ったから、ってなったのはあるかもしれない。他にも多分、なんか、傲慢でわがままな、ちょっと上から目線なことは、今までもしてきたんじゃないかな。だからそういうことがこう積み重なっての、そのね、オリンピックがあって、揉めちゃったんだろうな。反感を買ってしまったんじゃないかなって思う。何が悪かったのか、キーワード。女性のカードが2枚出たね。女帝は愛して女教皇は嫌いみたいな。ああ、なんだろう。愛らしい、可愛らしい女性みたいな、ね。なんだろう。自分にこう、反論とかもしてこない、こう、従順な優しい、可愛らしい女性像。なんかわかります？そういうのはすごく好きだけど、俺はちょっとこう、クールな、賢い、なんだろうな。いろいろ言ってくる女は嫌いだよみたいな、そんな態度は見えてたかもしれない。うん。だからそれを敏感に感じ取ったね、女性、賢い女性人たちが何この人みたいな、そういうのはあったんじゃないかな。ちょっとこの女性のカードの対比がちょっとそうね、女性っていうものの中で。こういう女性像はすごく好きで、こういう女性像は嫌いだな、みたいなのが、こう、見えてたと思う、周りに。男女差別ならぬ、女性の中の好き嫌い、差別とまで言わないけど、まあ、好みみたいな、ね、うん、あったんじゃないかな。で、あとは、太陽の逆。太陽の逆。まあ、このオリンピックに限らず、他にも、なんか、いい案が、出さなかった、結果を出さなかったとか、そういうことかな。それともなんかすごい根が暗い部分があるのかな。なんだろうね、ちょっと、うん、我々はちょっとわからないけれども、見えないからわかんないけど、暗い陰湿な部分とか実はあったのかな。普通の一般の人からは見えないその組織の中で黒い部分みたいなのをちょっと彼が持っていたのかもしれない。対策注意点、戦車、どうすればよかったのか、暴走に注意だったね。ということで、まあ、佐々木さんは、わがままで傲慢だったんじゃないかなってタロットさんは言ってる。はい。このさ、並べ方、なかなかいいんだよ。最近すごい多用してるんだけど、これね、人の気持ちとか聞くときに、すごく当たるの。うん。告発した人は悪かったの？ね、なんか LINE のさ、あんな仕事のね、やりとりのスクショとか出たら、怖って思うよね。やってる人は。え、こういうのも外に漏らされちゃうの？みたいな。それこそさっき言ったように、なんかものづくりの現場って最初ラフなことからどんどん言い始めて、そぎ落としていくみたいな感じをするので、結構ね、余計なこととかも
どうでもいいことも悪いことも言ったりするんですよ。それが漏れちゃうとなると、きついなぁと思って、うん。告発した、それね、悪かったのか。でもそれとも、いや、これは、こういうね、なんか、日本の悪い違う。オリンピックのその組織委員会的なな、そういう見えないところで悪いことを行ってるよ、みたいな。ことを言った人は、もう正義であり正しいっていう考え方もあるかもしれない。どっちが、ね、告発した人はど、悪かったのか悪くなかったのか。ああ、悪いな。正義ではないね。正義の逆が出てるから、正しいならもっと違う、正義ならもっと違う方法があったはず。はい、ズバッと出ました。やめておけばよかったのにっていうのは出てる。そういう、告げ口は言わないのかな、なんか内部告発的なのは、やめときゃよかったねっていうのは出てる。全体的なキーカードは正義の逆なので、うん、まあ、正しい、正義ではないね。うん。正義、うん、正しい正義のあり方ではない。そして、女教皇の逆なので、まあ、女性だろうね。漏らしたのは多分。この女性が感情的になって、ヒステリックになっちゃって、自分を見失っちゃってる状況。だからものすごい彼女は超感情的になっちゃったんだと思う。で、釣り人の逆。この方はね、告発した人はすっごい頑張ったんだろうね。頑張っても頑張っても、全然自分の意見採用されないとか報われないみたいな、きつい状態にはあった。で、高みを目指していた星。すごい崇高で美しい憧れ希望期待みたいなキラキラみたいなわかるかな、なんかそういう素晴らしいね、もうこう星ですよ、本当手に届かないようなね高い位置にある美しいそんな存在ものを私は目指している作りたいみたいな本当崇高な精神を持った人だったんだと思う。自分の目標とか、そのチームへの目標がめっちゃ高かったんだと思う。そこで、ね、豚の案が出てきて、むっちゃ感情的になって、今まで自分が報われなかったのもあって、で、もっと崇高なものを目指すべきだみたいなのがあって、なんか変な、正しくない正義感が発動しちゃったみたいな。だからこの人も悪いか悪くないかで言うと、ちょっと悪いかなって出た。で、やめときゃよかったのにね。やらない方がよかったよ。美しかったよっていうのは出てます。はい。じゃあ、渡辺直美さんのコメントは良かったのか悪かったのか。なんかツイッターとかの芸能人とかのね、コメント見てると、話題飛ばしちゃえばよかったのにみたいな。本当になんか豚の格好して、それを演じちゃって、渡辺直美ですみたいな、なんか、もうそれすら話題にして、話題飛ばしちゃえばよかった、ね、お笑い芸人だからしちゃえばよかったのにね、っていう人もいれば、そう、なので、なんかすごいシリアスな感じにしちゃったじゃない。まあそれが正解なのかもしれないけど、どうなんだろう。ね、今回のことで傷ついていること、人がいると思うと私は悲しいみたいな感じで、もうその一言でも、あ、これはお笑いではもう、なんか、養子に関することはやっちゃいけないんだみたいな。なんかそんな空気にね、全体的になっちゃった気がするけど。はい。ズバッと出ました。全体的なキーカードが必要とされる崩壊とか関係の清算なんですね。なるほど。で、一個一個見ると、渡辺直美さんは、悪かったのか悪くなかったのか。4のカードが出てるので、あのコメントは、モラルとかマナーとか、寛容さとかがあって、まあ、それはとても良かった。評価してるみたいなのカードは言ってる。でも他2枚が良くないな。力の逆とマジシャンの逆。これは、そうだな。マジシャンの逆、お笑い芸人さん出てると、ちょっと、アイデア感が冴えないとか、で、力の逆もね、その人の力が正しい方向に 100% 発揮できてない方だから、そうね、まあ、ちょっとインスピレーションを受けるのは、まあ、お笑い芸人さんなら、例えば、まっちゃんとかだったら、
あれすらネタにして笑い飛ばして、パーってこう終わりにするみたいな、スカッと終わりにするみたいなことを多分したと思うんだけど、ちょっと、コメントの、そのね、やり方とか、内容とか、もうちょっと笑い芸人さんとして今後生きていくのに、それすらネタにして面白くできて、あなたの力をもっと思う存分世に知らしめることができるようにできたんじゃないみたいな感じはする。なんか、つまんないって言ったら、ちょっと不謹慎で不真面目かもしれないけれど、つまらない方向に言ってしまったかなっていうのを受ける。で、全体的な聞いたのはタワーの逆でしょ？関係の生産。なんだろう、関係の生産。いいか悪いかで言うと、難しいね、タワー。タワーの逆ね。タワーだったらめちゃめちゃ悪いコメントだったとはわかるけど、タワーの逆、全体的なキーカード。ああ、難しい。あ、でも、まあ、この問題をこう、長引かせずスパーンってこう、終わりにできたのは良かったのかな。これちょっとごめんなさい。これ難しいなと思って、このタワーの逆の解釈。で、対策注意点がフールなので、もう、渡辺直美さんは今回のことはちょっと忘れて、新たな挑戦チャレンジね、アメリカにも行くし、心機一転、頑張ろうかっていうのと、あとは、注意点、どうすればよかったか注意点だったとすると、無計画。そういう、なんか、デザインを出す現場であるとか、ね、デザインを生み出す現場、そういう形にする現場でのやり方とか、何が起きてるか、何が必要か、みたいな。あと自分の立ち位置とか、なんかその辺がちょっと分かりきってなかったっていう解釈もできるかな。難しい。ちょっと渡辺直美さんについてはね、私も超言葉選んで難しい。この辺で切り上げる。ちょっと。はい。ということで、とりあえず佐々木さんと告発した人はそれぞれ、悪いか悪くないかで言うと、悪い部分はお互いやったかな、みたいな感じはします。どっちもどっちだった感があるね。なるほど。納得、理解しました。はい。ということで、いかがだったでしょうか？じゃんけんいきます。たまーきじゃんけん。じゃんけん。ぽい。パーなので、チョキの人の勝ちです。じゃあね、バイバイ。ありがとうございます。